陽の爆発はすでに始まっている。太陽は最終的に赤色巨星になり、地球を飲み込む運命です。核融合の燃料水素が減り、膨張していくプロセスがすでに始まっているから。今から約50億年後、太陽は今の100倍の大きさになり、地球軌道にまで達すると予測されています。いつか太陽は死ぬ。その時、人類はどこにいると思いますか？